第15、6回くすぶるラジオ、17回かもしれない、17、8回かもしれないけど、ね、ちょっと不定期開催なんで、全然回数が分かんないんですけども、まあとりあえず始まったということでね、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。じゃあ自己紹介からいきます。あ、はい、じゃあお願いします。はい、私は東京外国語大学の国際社会学部フランス語科3年のジミー加工です。よろしくお願いします。はい、私が東京外国語大学大学院1年長橋ひよかです。はい、はい、いつまでやってるんだというねいや、いいじゃないですか、陰性でもちゃんと感じですけど、ちょっと、はい、陰性になったけど、陰性になってから逆に、くすぶるに入るという珍しいパターンをやっております。いや、全然ね、学年問わず募集中なんで。まあ、そうね、すごい懐が深くてね、すごい安心したんですけども、うんうん、まあ、そこで、まあ、今回なんですけど、はい、ちょっとせっかくこの時期にやるなら受験生の方が聞いてくれるかなと思って、うんうん、入試とか、あと私が、まあ、大学外大じゃなくて上智出身なんですけど、うんうん、なんか外大と上智がどう違うか多分併願する人とかもいると思うんで、あとなんか大学生活ってどんな感じなのかなっていう、まあ、外大を受験したい人たちにとってちょっと気になる情報をちょっと言っていけたらなっていうふうに思ってます。そうですね、早速入試から話しますか。そうですね、入試、うん、今ちょうどね夏だから、うん、追い込みみたいな、天王山とか言われてるでしょね、きしょいですよね、あれ本当にきしょい、ね、受験は団体戦って貼られてるの、なんか ね、そんなことないですからね、受験そんなことないですよ、ちゃんと一人一人頑張ればそれで大丈夫なんでいやー、きしょかったです ね、まあやめとこう、ちょっとあんまりね悪口になっちゃうから、ね、多分入試に関する基本的な情報って多分まあ予備校とか、ね、入試サイトとか見てもらえたら多分わかると思うんで、うんうん、ちょっと我々の実体験とかを話した方がいいかなって思うんで、ちょっとじゃあ、センターとか、まあ、二次試験とかがどういったものだったのかなっていうのをちょっと話していきたいかなって思います。じゃあ、うん、センターってじゃあどうでしたか、こちゃん。私は確かに緊張したんですけど、うん、センター試験はなんか楽しかったなっていう思い出があって、あんな緊迫感のある場所でなんか大学が試験会場になるんですけど、地元の、うんうん、そこでなんか学校ごとに控え室みたいなのが割り振られてて、うん、でやっぱりお昼休憩とか教科の間の休憩時間はみんなでそこに戻って、うん、でなんか先生たちがいるのが安心するし、あとなんか先生たちがブラックサンダーの箱詰めとかをめっちゃ差し入れでくれてたからいい、一番美味しいよブラックサンダー、だからなんかね、うん、なんか遠征みたいな楽しかったですよ。そっか、なんかそうだね、そういう楽しみがあるんだ、私ちょっと知らなかった、そういうのなかったですか、そういうの。いや、なんかなかったんだよね。私センターの日にさ、なんか、はい、急性胃腸炎になっちゃってゲロを吐きながら受けてたから、別室受験で、別室で一人で受けてたから何も知らなくて。確かにありますもんね、別室受験って体調悪い人用に、そうそうそう、あって隔離してくれるやつ、そう、隔離されて受けてたから、本当に1時間に5回くらい吐きたいんで退出しますって言って受けてたから、本当に何のその友達との記憶とかがなくて。なるほど、そう、もう個人の戦い、一人の戦いでした。本当に戦ってたかな、私は。すげえ。そう。吐きながらセンター解いてたんだ。吐きながらセンター解いてて、だからそう、でもなぜかね、なんか最高点取れたよね。強。やっぱりね、追い込まれたら人間発揮するって言いますもんね、真の力を。だからそう、相当追い込まれたんだよね。だからまあ結果オーライなのかなって思ってますけど。ああ。それぞれありますね、センター試験って。そうだから、まあセンターね、あ、でも今共通一次か、あ、共通一次じゃない、共通一次はもっと昔だ、共通テストだなんか一回タイムスリップしましたけど今は共通テストかな、共通テスト。でもなんか要は一緒だよね、多分。あ、なんか一緒っぽいですね、うん、記述とかちょっとある感じなのかな、かな、ちょっとその辺我々詳しくないけど、うん、
多分そんな緊張せずにね、ね、そんな会場とかの雰囲気は一緒と思うんで、うん、問題は違っても、うんうんうん、まあその普段ね模試とかでやってる分をしっかり出せれば、ね、うん、いいんじゃないかなって思いますね。そうですね、はい、じゃあまあセンターこんな感じだとしたら、じゃあ2次かな、2次試験、あ、加古ちゃん的にはどうだった？そうですね、うん、2次試験は私、まあ、外大の2次試験で言うと、うん、うん、そうだな、なんかファーストインパクトは、うん、その教室で受けるじゃないですか、うん、それぞれ、うん、で、まあ、机に座ってその回答用紙配られて、ね、いざ受験しますってなった時に、うん、なんかすっごい机が小さくて、外大のあのもうすっごい小さくて本当にもう回答用紙もはみ出るじゃ、はみ出てたかな、なんか覚えてないですけど、回答用紙でかいの、なんか回答用紙がでかいのか机が狭いのか分かんないけど、とにかくスペースにめちゃめちゃ気を使った記憶がありますね。なるべく消しゴムとか落としたくないから。あ、そうだね、そうだ、うん、なるほど、外大の教室の机が狭いので回答用紙のでかさに負けちゃうとちょっとだからもし今はどうか分かんないですけど、うん、そのもしね外大入試に、まあね、外大の受験する方は机が狭いってことを一応想定しといた方がいいかもしれない普段から狭めの机で確かに練習するとか、普段からもうすっごいちっちゃい机でやってたらもう余裕なんじゃないですか、まあ、確かに外大受験確かに、ね、そこで冬打ち食らってね、ちょっともしかしたらちょっと精神的にね来ちゃって答えられなかったりするね、そうなるかもしれないからその辺もね普段練習しておくといいかもね、ね、そうか、なるほど。でもなんかじゃあ二次試験受けた後はどうだった、なんか手応えとか。あ、やっぱり実験の後すごい不安で、うんうん、もう私はもうすごく日本史と英語を受けたんですけど、うんうん、その日本史の問題がなんか割とね浅いところを突かれまして、うん、ちょっとやばいこれ落ちたわと思って、うん、もう本当半泣き状態で電車乗って帰ったりしたんですけど、うんうん、ねえ、でもあれですよ、その日に、うんうん、まあ、私は父親が付き添いで来てくれていて、うんうん、地方から受験しに来たんで、うんうん、でその日にちょうどあの名作映画のボヘミアン・ラプソディを上映されてたんで、うんうん、その日比谷に行って、うんうん、もう受験終わったから、うん、その待ちに待ったボヘミアン・ラプソディを泣きながら見てましたねもう受験の、なんだろう、受験って思うように手応え残らなかった不甲斐なさと、うん、そのもうねクイーンの歴史に感動してボロボロ泣きながら見ました。来るものがあったんだ、ね、そうですね、あれめちゃめちゃ苦難を乗り越えるお話だからめちゃめちゃね、ぜひ、ね、感じるところ、受験生の方は見てほしい、試験終わった後に見てほしいねそうですね、そうね、あ、確かに、あ、それで言ったら私すごい受験の時に頼りになった映画が一個あって、あのインド映画の、なんだっけな、オールイズベルっていう、きっとうまくいくな、聞いたことある？いや、ないっすね。なんかそのなんかインドもさすごい学歴社会で、あ、なんか、うんうん、その工科大学めっちゃ世界のランキングでもトップに入るみたいな、インドではナンバーワンみたいな工科大学の話なんだけど、うん、その学歴だけが全てじゃないとか、なんか勉強だけが全てじゃないみたいな内容の映画で、これはマジで単純に受験生に疲れた時に見てほしい。あ、ですってそう、3時間あるからちょっとその全部見るよりはちょっと分けて見てほしいな。オールウェイズなんですか？あ、ごめん、英語のタイトルが多分スリーイディオッツみたいなやつで、日本語タイトルがきっとうまくいくってやつ。きっとうまくいく、そう、まあ、ぜひぜひ見てくださいはい、そうだね。あ、でもなんか実際にじゃ あの対策としてどういうことしてた、例えば英語とかだと。あ、英語、外大の英語の試験は、うん、結構リスニングがかなり、多分過去問とかやってる方は分かると思うんですけど、うん、リスニングかなり難しくて、うん、なんかもう雑音混じりの英語とかが過去問にあってすごい戸惑った。それ何なんだろうね、そう、すごい戸惑った記憶があるんですけど、うんうん、私はあの登校中とかにテッドトークを毎日聞いてましたね、うんうん、なるべく同じ、なんだろう、同じ回、同じ話を何回も聞いて、うん、シャドーイングして、うん、
でその字幕なしでも聞き取れるようになるぐらいまでやってました。すごいいいと思います。私も大学受けるとき TED トーク聞いてであれ字幕あるからねすごい、うんうん、見やすくてシャドーイングしやすくてすごい良かったかなというふうに思いました。うん、まあ、そのくらいなんか、まあ、あとは添削とかだよね。そうですね、うん、添削課題歴史も英語もなんか文章題とかライティングとか論述あるんで、うんうんうん、そこは先生にお願いして添削課題出してもらってました、うんうん、あーね、そうだよね。やっぱ添削してやっぱ先生にちゃんと見てもらうっていうことがいい経験になると思うんで、ね、そういうのを使える人はどんどん使った方がいいと思います、うんうん、私も入試の時に社会の論述の問題あったんでそれめっちゃ先生にお願いしてました。はい、はい、入試についてこんな感じ、うんうん、こんくらいですかね。こんくらいですね、はい。まあせっかくなんで私が、まあ、上智出身ということで、うん、多分外大受ける人って上智とか併願すること多いと思うんですよ。でなんかせっかくなんでその2つの大学がどう違うのかなっていうことを話していきたいんですけど、まず外大ですけど、まあ外大だとやっぱ単科大っていうのが上智と違うところですね、うん、そのやっぱ言語関連の勉強のみあるっていう文系の単科大学っていうところがすごい違うかなっていう、うんうん、でなんか上智は逆に言えば総合大学で、だからその分その勉強できる科目とかがやっぱ外大より他の部分が理系とか特にあるっていうのが違うかなっていうのがすごい思います。多分なんか大学の雰囲気としてはそんなに違わない、うん、あーそうなんですね。結構みんなその結構国際色豊かだし、あでまあそれなりに勉強真面目な人も多いしっていうので、うんうん、なんかその両方の大学のキャンパスでそのいる人のなんか違いっていうのはあんま感じなかったです、ね、あそうなんですね、うん、意外と意外とで、まああとはまああれかな、上智がキリスト教の大学っていうのがうん、そこも結構違うよね。国立で確かにそんな宗教の大学なんてないから、ね、ちょっとね政教分離に、うん、そう政教分離変わるかもしれないそうだ、ね、ダメだよねというわけでなんかキリスト教が確か1年生の頃とか必修とかなので上智はおそういうのとかも私は結構面白くて聞いてたんだけど、なんかそういうのに興味ある人は楽しい大学かもしれないですね。そういう意味でそうですね、うん、まあ大きな違いで言うと、うんまあ、国立か私立か、まあそうね、まあそれがあるかな。だからそれが出てくるのが学費、ああ学費かな、学費そう外大だいたい50いくらだっけ、1年間で、うん、その他の国立と一緒ですね、一律の53万とか、ね、53万か、うんうん、そうだね、そのくらいする、あ55万かもしれない、55万かもしれないちょっとそんぐらいです。そう、まあ、その50万円台ということで。で、上智は多分今もうちょい上がってるかもしれないんだけど、私が入学した代が、在籍費っていうのがまずあって、学費以外に。はあ、それが、20万ちょい。で、学費が70万くらいだったから、90万かかるのよ、ね。で、まあ、学費免除の制度とか使えば、ちょっと安くなったりするんだけど、基本、まあ、100万程度、1年かかるかなっていうのが、だから、まあ、要は2倍くらい学費するっていうのはそこ大きな差かな。かうん、うん、そうですね。お金がやっぱり違うから。まあ、その分ね、上智、あれだね、ゴミ箱がディズニーランドくらいあって。あ、ちゃんと8メートル間隔ね。そう、人が捨てたからの感覚で。すげえ。そこはディズニーランド。そう。絶対にゴミを捨てさせない。絶対に綺麗なキャンパス守ってやるって、ね。プライド。プライドがあって。へぇ。そういうとこが、お金かかってんなっていうのはそういうところで思ってかも。外大とかなんか変な場所にゴミ箱が一極集中してるからな。確かに。なんか、そうだね。ゴミ箱めっちゃ、なんか、ここにあんのみたいな、ね、場所にあるけど。まあ、そう。全然ないわけじゃないから。そうですね。大丈夫ですよ。大丈夫だと思う。そう。まあ、そんな感じかな。外大と上智。まあ、うん。確かに、お金かかる分ね、サービスが。いいっていうのはある。いいう、うん、私立ならでは。そう。まあそうね。留学先とか外大もすごい多いと思うんだけど、うん、多分上智も同じくらいあって。ああ。だからその留学したいっていう子は、どっちも視野に入れるとすごいいいかもしれない、ね。うん、うんうん。
はい、そんな感じっす。そんな感じっすね。はい。じゃあなんか最後に大学生活についてちょっと話してきますか。そうですね、うん、せっかくだから。せっかくだから、まず多分その大学入って気になるのがまずバイトかなって思うんだけど、かこちゃんこれまでどんなバイトしてました？私は、うん、そうだな、まず一発目に単発のイベントスタッフとか、うんうん、あの即日で入れるやつ、うん、簡単に入れるやつに入って、うん、で一番長く続いてるのが今もやってるんですけど、うん、家庭教師、うん、で今はあの塾講も兼ねてやってます。うんうん、うん、めっちゃいいと思う。だからなんか結構王道っていうか。そうですね、やっぱ大学生塾講とかね、うん、家庭教師多いもんね。単発私もやってたし家庭教師もやってて、おう、うんうん、あとは私あの巫女、あ巫女さん、巫女のバイト、これの、うんうん、友達待ってて女子大生でやってる子すごい多いと思うんだけど、そのだから年末からお正月にかけてのその短期バイトだよね、うん、派遣単発に近いと思うんだけど、うん、で私おみくじとか売ったりしてて、あいいですね、すごい神社で、そう神聖な場所で、そうめっちゃ楽しかったと思う。でなんかさ、まあこの普通にあのお守りとかそのおみくじ売る以外に、うん、あの舞、舞、そうみんなの前で舞をするっていう、舞、ガチガチの古来からの巫女、古来の仕事やってたの、巫女の本来の仕事だよね。そうやってて、でなんかそれはなんか3万円を奉納してくれた人が来たらその人たちの前でその神様の前でなんか間の場所でやるんだけど、はい、だちょっとみんなより一段高い神様に近い場所で踊るのね、うんうん、そうですね、そうそう、たまになんかあの3連チャンで3万円が入る入りますみたいな、そうなの。でしたらなんかやっぱ3連続で踊ることになるじゃん、うんうん、でずっと踊ってたらさ、なんかあ行く、あなんかそこに行ってしまうみたいな、なんかあみたいな、それえ、もう向こうの世界に、向こうの世界に神の世界に行ってしまうみたいな、なんかさスーフィズムみたいなさ、え感じるんだそういうの、そうやっぱりことになって、でなんかちょっとねそれはやばい経験、怖いですよね、戻ってこれなくなるのは、戻ってこれなくなりそうになってたっていうのが、ね、2,3 分500円で戻ってこれないのはちょっと代償が大きすぎませんか。そうだ、それ1回500円ね、あの待ったらもらえんのよそのバイトは。だから本当になんかまあなんかちょっと代償がでかい、代償でかいですね、バイトだったなって思う。そうだけど毎踊れるって結構ねなんか面白いと思うから、うん、もしよかったらそういうの興味ある人いたら、あの神社に多分直接電話したらあの結構そういうの仕事あると思うので、うんうん、あの聞いてみてください、いろんなところ当たってみて、ね、うん、神に近づきたかったらねやってみるのもいいかもしれない。その経験ができるから、そのまず3連チャン3万円入ってくれないと3万円いけないからね、だいぶすごいですね。その人もそうそうそう、そうなんかそう地元のだから少年野球の団体とかが、うん、あの監督が子供たちを引き連れてやってくるの、その子たちの前であの踊ってたよね。そんな信心深いですね。そう結構ねみんな来るんだよね意外と、うん、っていうね、なんか壮絶なバイト体験でしたね。なんか結構いろいろやってて、いろいろやるのがまあ大学生だしね、せっかく。そうですよね、お金もらえるし。そうそうそう、まあそんな感じで。次サークル、サークル行ってみようか。言うてサークルうつらね、くすぶる、そうなんですよ、1個しか入ってなくて、そう、ね、検査とかしてたらいろいろ言えたんですけど ね、うんうんうん、ね私も検査やっとけばよかったなとは思いますね、うんうん、ね今になってもやっぱり後から3年、2年はまだあれだけど、うん、私今3年で検査しとけばよかったなって思うんですけど、うんうん、なんか今から入るのちょっとあれじゃないですか、ちょっと3年で、ね、就活とかの時期なのになんか新入部員っていうのも入りづらいから、うんうん、なんならやっぱり1年のうちに検査積極的に気になるサークルには入っていった方が良かったんじゃないかなっていうのは思う、うん、あーね、そうね、うん、確かに何個かやっててちょっと見極めていく感じで、うんうん、その多分サークル辞めるのは全然別に仲悪くなることとかあんまりない、そうですよね、なんか結局自由意志の団体参加だから、そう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 、全然やめても誰が悪いとかいう問題じゃないんで、そうそうそう、なんかまあ検査してみて、そう1個しかね、ここだけしか行かないと思って行ったサークルがなんか仲悪くなってやめちゃったら最悪だもんね。ちょっとね
居場所がね、そう学生生活がちょっと辛くなっちゃうから、辛くなっちゃうからそうちょっといろんなサークル見て回るのは大事かもしれない、うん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 、そうね、私も学部の頃に、うん、サークル入ってたんだけど辞めちゃったっていうのがやっぱりあって、あああるんですね、なんか天体観測同好会っていうのに入ってたんだけど、おなんかそこでねやっぱ星見に行くサークルだからさ、その2万円くらいかけてね東京から長野までバス取って、あすごい、そうめっちゃ綺麗な星見に行くぞって言って見に行ったんだけどさなんかその世界一星が綺麗な村って歌われてる場所で見たのよ、すごいじゃないですか、そうでそこでまあめっちゃ期待して見た空がさ、うん、なんか実家のベランダで見る空と一緒だなって思ってそんな2万かけて2万かけて行ってね、その実家めっちゃ山だから、うん、そうそれでなんかいいかなと思ってやめちゃったんだよね、やめちゃもういいかなってね愛想が尽きたんですね、そうなんかそこでなんかちょっとその飲み沢の毛とかもあってね、あちょっとやっぱ飲み沢とかは悪い場合だけじゃないんだけど、ちょっとね1年生のこととか気をつけた方がいいかもね、やっぱ、うん、未成年の人もいるから、そうそうそう1年も本当にまあね、今コロナで多分まあ飲むとかそもそもないとは思うんだけど、うん、確かに、まあそうね、その、うん、1個に絞るとちょっと危ない可能性があるから何個か見てねそうそう入っていくといいかもねっていう話ですね、そうですね、うん、まあそうね、あとなんか学生生活で多分一応気になるのが恋愛、うん、だと思うんで、ちょっとじゃあ外大の恋愛ってどんな感じ、外大はなんか用語、なんか外大で特殊なのが、うん、なんか語科あるじゃないですか、うん、フランス語科とかスペイン語科とか、うん、その内部でできたらカップルをなんか語カップルって呼ぶんですよ、そんな簡単な流れみたいな、語カップルっていうのは結構、まあ、用語としてあるんで、うん、別に覚えといてもそんないいことないけどそうですね、なんかやっぱり小語科が、うん、語科によって、うん、やっぱり 10人台の語科もいれば60人ぐらいの大語科もいるんですけど、うんうん、なんか大語科は別に5カップルいてもまあそんな気にならないっていうか、人数そもそも多いから、うんうん、ね、授業とかも別々の時もあるし、うんね、こじれても、まあそうだね、もしね万が一こじれたとしてもそんなに、うん、ダメージない、ダメージないけど、うん、やっぱ小語科だとやっぱ授業とか結構、私小学校じゃないんで分かんないんですけど、うん、結構小学科の5カップルで破局したら辛いみたいな話を聞くっていうか、なんか辛い、そうだね、うん、なんかね、うん、授業とかも結構一緒になったりするだろうし、いやそう、外大のちっちゃい5科って何人くらいがあれ、何人だろう、だから10人いないくらいのものかな、10人台とか、それで確かに別れたら周りも本人も大変だろうね、なんかね、うん、フォローとか確かにちょっと気遣いますよね、うん、まあ確かに、まあ、もちろん多分ねちゃんと仲良くね過ごしてる人たちもいるだろうけど、うんうん、まあ、ちょっと狭いコミュニティで恋愛するときはちょっと慎重にちょっとね行ってみてもいいかもしれない、ね、そうですねこうその5カップルっていう言葉があるのがすごいよね、ね、ね、他になんかその5回以外だとなんかそのどういうとこで恋愛の関係になったりするの、みんな、私が聞いた話だと、うんうんうん、なんかやっぱりバイト先で付き合ったり、あ、ね、あとインカレサークルとかもやっぱ大学生になるとあるんで、うん、なんか他の大学のサークルに入ったらそこでまあ、うん、出会えるんじゃないですか、あるじゃないですか、まあ、あるのだろうね、うん、きっとなんか外大はやっぱり男女比がなんか私が入学する時のなんか入試情報みたいなんで、うん、男女比を見たらと女対男イコール7対3だったんですよ、結構偏ってるね、だからなんか口コミみたいなので、うん、なんかそういう出会いの機会がないみたいなのもあったから、うん、だからやっぱりもし出会いが欲しい人はまあ、ね、インカレとかバイトで、まあそうだ ね、ちょっと見つけてみるのがいいかもしれない、うんうんうん、確かにね、同じ大学だとそのやっぱそのさっきの5カップルじゃないけど、うん、同じ大学でも別れると会うとちょっと気まずい、確かにあると思うから、その別のコミュニティで探すっていうのもいいかもしれないね、そうですよ ね、 そうなんかね、大学って勉強するところだから、ね、確かに、まあ、そうですね、そう
恋愛そうなんか大学の口コミで出会いの場が少ないですなんかそうあったんですよすごいよねこいつなんだと思って出会うために大学に来てまあなんかまあ女子が多めの大学はどうしてもそういう文句が出がちではあるけどまあねでもそうキャリア作るために恋愛は別にいいですみたいな考えでもいいっていうのは、うん、そんなね、うん、ねそんな心配しなくてもねまあそりゃそうだねはいはいということで今回は外大の入試とか上智大学と外大の違いとか大学生活について受験生の方に向けて話してきたんですけどどうでしたか今日話してみてえお今京香さんが舞を待ってます巫女さんの受験生の皆さんが合格することを願ってもうその身を挺してもう神に近づくようにもうめっちゃ回ってますよもうこのねラジオを聞いてこの舞の温度を聞いてご利益を皆さんが得てですねぜひ良き受験の年に高校最後の年にしていただけたらいいなと思いますじゃあくせぶるラジオ今回お聞きいただきありがとうございました。